それでは会場の皆さんと一緒にカウントダウンで点火をしたいと思います。カウントダウンで喧嘩だと。全員で心を一つにして10からカウントダウンをよろしくお願いいたします。それでは皆さんいいですか？10秒前、9、8、7、6、5、4、3, 2, 1, 0